どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、ソラチカカードってありますよね。ポイントサイトから ANA マイルにね交換する、まあ今も使われてないんですけども、昨年末までですね、利用されていたこのソラチカルートなんですけども、まあ、そのルートに必要だったねこのソラチカカードっていうのがあったんですけども、まあ、そちらのゴールドカードがですね最近急に発表されたんですよね。おそらくですけどもこちらね気になってる方ね結構多いと思いますので、まあ、今回はねこちらソラチカカードのゴールドカード、解説していきたいと思います。でこちらね大前提として言っておくと、ほとんどの人はねおすすめできるクレジットカードではなさそうなんですよね。まあ、その点もね踏まえて、まあ、ちょっとね見ていただけたらなと思います。まずね年会費が14,000円、家族カードが2,000円で、こちら年会費なんですけども、こちら JCB のクレジットカードなんで、リボ払いのサービスを、利用するとですね年会費の割引が受けられるようになっております。でフライトボーナスが 25% アップ、入会と、継続ボーナスで、2000マイルがもらえます。で貯まるポイントが置き時ポイント、ANA マイルの移行手数料が、こちらね10マイル自動コースに自動で加入されてますので移行手数料はかからないです。で、空港ラウンジが利用できたりとか、こちらね JCB のクレジットカードなんで、海外両方券がね自動付帯で付帯していて、まあ、JCB っていうこともありますんで、海外旅行保険自体もねかなり充実した、保険が受けられるようになっております。でこのソラチカカードはですね東京メトロのパスモが、まあ、搭載されているクレジットカードとなっておりまして、東京メトロに搭乗するとポイントがもらえるようになっております。なんですけども、なぜかねこのポイントを貯めるにはですねエントリーが必要なんですよね。ですので会員サイトからもしくは券売機でこちらね登録するんですけども、やり方自体はですね公式サイトをこの動画の概要欄にね貼っておきますので、まあ、そちら見ていただいて利用するようにしてくださいね。これ登録しないと、まあ、もらえませんからね。で搭乗ポイントなんですけども、1回の搭乗につき平日20ポイント、休日が40ポイントもらえます。これ結構すごいですよね。ですので、こちらね1回20ポイントもらえるということは、まあ、往復で40ポイントもらえるわけなんですよね。これが平日5日間とかね、まあ、利用されている方は1週間でまあ200ポイント、まあ、これを月にすると800ポイント、これを1年間にすると9600ポイントっていうふうになりまして、これをね単純計算していくと、まあ、これだけでもですね8640マイルが貯まるんですよね。ですので東京メトロをねすごい利用して、まあ、仕事をされている方とかはですね、これねすごいおすすめのクレジットカードに変わるんですよね。ですけども全然東京メトロをね乗らないっていう方はですね、ちょっとね、まあ、年会費もまあまあ高いですから、まあ、そこまでっていう感じなんですけども、東京メトロねヘビーユーザーの方はちょっとねこのクレジットカード検討してもいいかもしれないですね。でソラチカカードでですね定期券を購入すると、置き時ポイントと東京メトロポイント両方貯まるんですよね。ですけどもモバイルパスモってありますよね、最近できた。だったりオートチャージ機能、その他ねクレジットカード決済ではこのメトロポイントって貯まらないんですよ。ですんで、まあこのオートチャージとかねモバイルパスモ購入っていうのは東京メトロポイント貯まりませんので、その点は注意してくださいね。でこの東京メトロポイントが貯まる場所っていうのは、まあ、先ほどの搭乗ポイントもそうなんですけども、まあ、その他ね、自動販売機での購入がこちら100円で2ポイントだったりとか、店舗の利用でね、まあ、200円で2ポイントっていう風になっておりまして、まあ、なかなかねこの東京メトロポイントが貯まる場所って少ないんですよね。まあ、基本的にこの加盟店以外で利用するとJCB なんで置き時ポイントが貯まるんですよね。ですけども一部このメトロポイントがね貯まるっていう感じなんですよね。もうちょっとねこれね分かりやすい感じにしてほしいですけども、まあ、こういう仕様になってるんですよね。それでは次にですね、こちらのおすすめの発行方法ですね。こちらね
JCB のクレジットカードっていう風になってまして、まあ、ANA と JCB とね、まあ、両方のクレジットカードなんですよね。ですので、先日、2020年の4月版の ANA クレジットカードの入会キャンペーンまとめっていう動画でソラチカカード紹介させていただいておりますけども、まあ、そちらよりですね、まあ今回こちらゴールドカードなんで、もらえるマイル数はこちらの方が高いんですよね。まず ANA ではマイトンプログラム毎回のようにね言っておりますけども、 ANA カードを初めて発行する方はこちらね入力するだけで2000マイルもらえるようになっておりますんで、ぜひね発行する際は周りにね ANA のカードを持っている方いらっしゃらないかね、その持っている方の既存の方の紹介番号と名前が必要になりますんで、発行する際はね周りの人にちょっとね持ってる人いないか、まあ、聞いてみるっていう感じにしてくださいね。次に、ポイントサイトに案件があります。こちらねポイントサイトポイントインカムで、今7300円分のね、発行案件がありますので、こちらポイントサイトポイントインカムを経由してね発行するだけで、7300円分のポイントがもらえて、まあ、それをね東急ルートで交換すると、5474ANA マイルになります。ですんでね、こちらも、取りこぼさないようにねしてくださいね。次に、ANA と JCB のクレジットカードなんで、 ANA と JCB、まあ、両方のねキャンペーンに乗ることができます。まずね JCB のキャンペーンですね、こちらは4月30日までの申し込み分のキャンペーンになっておりまして、エントリーが必須となっております。マイ J チェックで4500マイルっていう風になってるんですけども、まあ、こちらね置き時ボーナスポイントっていう風になっておりまして、このポイントで付与されるんですけども、これをですねそのまま ANA マイルに交換するのではなくて、置き時ポイントは置き時ボーナスポイントから東京メトロポイントに交換してANA マイルっていう交換ルートを組むとですね、1500ポイントがですね、本来4500マイルっていう風に公式サイトには書かれてるんですけども、このルートを組むと6750マイルにね変わるんですよね。これルートを組むだけなんで、ぜひこういう風にね、交換してくださいね。で次にカード利用でマイルがもらえます。10万円で1500マイル、50万円で6000マイル、100万円で1万7400マイルがもらえるキャンペーンになっております。こちらも先ほど同様ですね、ルートを変えると、まあ、本来1万7400マイルって公式サイトに書いてあるものが2万6100マイルっていう風になりますんで、これかなり変わってきますよね。ですんでこちらもねこのルートを利用するようにしてください。さらにね JCB はさらに同じようなキャンペーンやっておりまして、10万円で300マイル、50万円で2100マイル、100万円で5400マイルっていう風になります。でこの5400マイルもですね、先ほどのルートを組むと、8100マイルになります。ですんで今までのねこれを全部、まとめるとですね、マイトモプログラムで2000マイル、入会ボーナスで2000マイル、ポイントサイトの、ポイントを交換して5475マイル、JCB のキャンペーンで4950マイル。でこちらねクレジットカード100万円以上ね、まあ、利用するキャンペーンになってますんで、まあ、こちら100万円分の利用を入れるとさらに1万マイルが足されて6万と425マイルっていう風になります。こちらからねさらに ANA カードのキャンペーンがね、乗ってきます。でこちらもエントリー必須で、このキャンペーンは ANA カードをね初めて発行された方のみという風になってますんで、マイトモプログラムもそうなんですけども、初めて発行された方のみもらえるキャンペーンというふうになっております。でまずね ANA の登場でマイルがもらえて、8月31日までに ANA に登場すると5000マイル、次にクレジットカード利用でマイルがもらえます。20万円以上50万円未満で3000マイル、50万円以上100万円未満で1万マイル、100万円以上で2万7000マイルっていうふうになっております。で次に ANA カードファミリーマイル登録で1000マイルがもらえます。ここは ANA のねキャンペーンというふうになっております。でもう1個あります。で次にはですね東京メトロのクレジットカードですね、ソラチカカードで東京メトロの方でもキャンペーンがやってるんですよね。まあ、こちらそんな大きいキャンペーンじゃないんですけども、2020年の8月31日までに、条件達成でメトロポイントはもらえます。
オートチャージ1回の利用で500メートルポイント、オートチャージ5万円以上の利用で、1500メートルポイントっていう風になっておりますんで、こちら、合計すると、まあ、2000メートルポイントになるわけなんですけども、まあ、これをね ANA マイルに交換すると1800マイルっていう風になります。ですので、全部を合計するとですね、マイ友プログラムで2000マイル、入会ボーナスで2000マイル、ポイントサイトの案件をこなして交換すると5475マイル、JCB のキャンペーンが4万と950マイル、ANA のキャンペーンが3万3000マイル、100万円利用してますんで、その利用分を入れた1万マイル、メトロポイント交換で1800マイルっていう風になりますんで、こちら合計すると9万5225マイルっていう風になります。これすごいマイル数ですよね。うん、ですんで、もしね、ANA、ソラチカカード、ゴールドカードをね、もし、発行する際はですね、まあ取れるキャンペーンはね、ぜひね、利用するようにしてくださいね。いかがだったでしょうか。今回ですね、ソラチカカードゴールドをね、紹介させていただきましたけども、こちらね9万5000マイル以上のね、マイルがもらえるキャンペーンとなっているんですけども、まあ、年会費がね1万4000円するクレジットカードとなっておりますので、まあ、その点はね忘れないようにしてくださいね。ですので冒頭にも言いましたけども、こちらのクレジットカードを、まあ、基本的におすすめっていう方はですね、東京メトロをすごいねメインで乗られる方が、まあすごいおすすめのクレジットカードっていう風になっておりますんで、そのあんまり東京メトロを乗らないっていう方はですね、まあそこまでかなっていう感じなんですよね。もし今回のこのねキャンペーンのマイルをねちょっと狙いたいなっていう方は、こちらソラチカカードのゴールドカードを今日紹介させていただきましたけども、こちら一般カードのソラチカカードでも8万1000マイルぐらいまでね、まあ、もらえるキャンペーンになりますんで、まあ、そうなるとですねそちら初年度年会費無料ですので、まあ、そちらの方はねまだいいかなっていう感じがするんですよね。まあ、今現在ねこのソラチカカードとかねこういう交通系の ANA のクレジットカードは SFC に切り替えることができないので、まあ、ちょっとね今回ゴールドカード出ましたけども、この SFC 持っている人はこのゴールドカードを発行しちゃうとですね年会費がダブっちゃう感じになるわけなんですよね。ですんでちょっとね厳しいかなっていう感じなんですけども、今後ねSFC とかにね切り替えれるようなねクレジットカードがまた発行されるとまた変わってきたりするのかなっていうふうには思うんですけども、今現時点としてね、まあ、私みたいに SFC 持っている人はちょっとねこのゴールドカードをね発行するっていうのはちょっと厳しいかなっていう感じがねしちゃうんですよね。今回の動画はねこんな感じで、終わりたいと思います。この動画役に立った方はいいねチャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログツイッターもやっておりますんでフォローとチェックしていただけるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。